おのれい、たかが天津飯ごときに邪魔をされたか。孫悟空、おめえがせるか。ピッコロの木だ。ピッコロはまだ生きてる。何をするつもりかわからんが、お前を逃がしはせんぞ。Oh, straight Huey, let's go! Man, the aura looks so good.Uh-oh. Oh, I remember that move, dude, and I don't like it. Really? I should have clashed that. Do it again? Aha! Or not?Boom. Boom.Oh, one more. Jeez. Oh, my key. Lock. I can shoot those too. Oh. Wow, he stopped mid combo for that. Uh-oh. Woo! Just in time.Boom! And he's out of here. Good fight, Cell.待ってろ。必ずおめえをくてんぱんに倒してみせろ。何を言い出すのかと思ったら、たった一日で何ができるというのだ。二人とももう大丈夫だ。神様の神殿に戻れば先祖がある。逃げる気か。そうはいかん。逃げられた。消えるとは妙な技だ、孫悟空。いつの間にあんな技を。おっと、18号を捕まえねば。孫悟空など今やどうでもいい。壊れている16号と一緒では、そう遠くまではいけないはずだ。セルは異常なまでの強さだ。はっきり言って誰も勝てない。おい、ベジータとトランクスが部屋から出てきたぞ。本当か。どうもすみません。お待たせしました。父は2ヶ月ほどでスーパーサイヤ人の限界を超えたようでしたが、それでも納得できず、今まで時間が。トランクス、余計なことは言うな。うまくいったんだな、ベジータ。さあな。だが貴様がこれから中に入って特訓しても無駄になる。この俺が全てを片付けてしまうからだ。セルも人造人間どもも。ほら、さっき進化したセル見てきたが、とんでもねえ化け物だったぞ。Trunks with long hair.いたいた、クリリン君の言った通りね。あ、ねえねえ、ちょっと、あんたトランクスじゃないの？そうでしょ。ええ。なんで髪型変わってんの？カツラ？
ここには不思議な部屋があって、そこでの1年は外のたった1日なんです。その部屋で俺と父さんは修行して。へえ。一体何をしに来たんだブルマ。ほらベジータが着てる I like how they're all standing almost the same. だからみんなの分も作って持ってきた。 Legs apart a little bit, arms down. Stance. Pose. Ooh, look at the heat. 軽いんだなこれ。さっきも言ったが、カカロット、貴様はその服を着ても無駄だ。おめえがセルを倒しちまうからだろ。そんならそれが一番いいさ。よしご飯、今度は俺たち親子の修行の番だ。Dismissed. Anyway, so Gohan. Why am I? What? Tiny, look at the XP gain. Jeez. Good luck with your training. I assure you, you're I'm a kid, bro. He said it would be all for naught. I'm ready, Dad.スーパーサイヤ人のその先へ、戦士たちの嵐修行。何もかも真っ白だ。体も重いし、暑くて息苦しい。表に出てみろ。地球と同じ広さらしいぞ。迷わねえように気つけねえと死んじまうかもな。That's so crazy to think about. It's as big as Earth. こんなとこで1年も。早速修行始めぞ。遊びに来たんじゃねえんだ。まずはご飯をスーパーサイヤ人にする。スーパーサイヤ人に僕がなれるかな。もちろんだ。おめえもれっきとしたサイヤ人の血引いてんだぞ。とりあえずスーパーサイヤ人になんねえとな。本格的な修行はそれからだ。僕ひょっとしてお父さんの修行の邪魔になるんじゃ。あ、最初のうちはな。So straightforward. You could at least sugarcoat it a little bit. しかしご飯、おめえにはそのオーラをさらに超えてもらうつもりだ。え？So blunt about it. そうだ。絶対にそうなっと、オラ思ってる。そんな、僕がなれるのかな。すぐにそうなれってわけじゃねえさ。慌てず、じっくりやっていこうぜ、ご飯。まずは軽く体でも温めてからだ。Wait, let me get my charger cord.We're good in charging. Boom. How did he get out of that? Better be careful, Dad. Boom. No, you're getting your butt handed to you right now.Do it. Do it. Oh, I was too slow. I was waiting on it too. Do it. Oh, now it's too. His just completely eats mine. You were too slow. Cancel it. Or not. No, he is hand. The tables have turned. He is handing my cheeks to me now. Ugh.Oh, okay, I see. You get your guard broken, then you go, you get mad. Oh, he's so close. Block, dude. Oh, no! No! There's no way. Go, go, hit him.We might be able to kill him. Get some key.
Yeah, he's dead. Jeez. There's no way I got an S. There's no way. There's no way. I don't want it. That's a pity S, dude. I don't want your pity S's. And Goku was like, huh? Sate, Yika. Ore mo ikimasu. Katte ni shiro. Seru no yarou o mitsukete mo, omae wa te o dasu na.貴様がベジータ。貴様がセルか。あいつはベジータ。わざわざ何しに来た。まさかこの私を倒しに来たつもりか。倒しに来たんじゃない。跡形もないほどバラバラにしてやるんだ。私をバラバラに貴様が？あまりにバカバカしい発言に呆れるしかないな。よく見るがいい、セル。貴様のそのいやらしい薄ら笑いを消してやるぜ。One, two, boom. He's beefy. And his hair looks sick, too. Look at Cell's face. It's like, what? Boom, boom. Let's block it. That timing is so weird. Wow. Damage, dude. More damage, dude. Ouch. Ouch. Nope. He's getting shredded. Let's block. You can have that back, though. どうやら修行で差がつきすぎてしまったらしいな。バカな。貴様はベジータだろう。
違うのか。違うな。俺はスーパーベジータだ。Tell him。とてつもなくでかい気を感じて来てみたけど、すげえ。あれが新しいベジータか。トランクスもあんなに強くなってるんだろうか。悟空とご飯は来てないみたいだな。あ、人造人間たちだ。こんなところにいたのか。セルもベジータもトランクスも気づいてないのか。10メートル以内に近づかないとコントローラーは効果がないんだよな。よし。どうやら本当に目いっぱいパワーを出してその程度だったようだな。がっかりさせやがって。うわー、ちくしょう、ちくしょう。完全体に、完全体になれさえすれば。ほう、貴様が完全体になりさえすればこの俺には負けんというのか。その通りだ。絶対に負けません。よし、10メートル以内に近づいたぞ。このコントローラーで18をストップさせても。We're trusting you. Humanity is trusting you. He's まさか緊急停止コントローラー、なぜあいつが。ブルマさん、ごめん。え、うまく逃げるんだ。He stomped it on the button though, so wouldn't the button have been pressed? Maybe if it was like from the side of it, but like.Nah, dude, she's done for. She got shut down. Power, speed, 技、頭脳、精神力、全てにおいて完全な存在になる。コンピューターはそう答えたんだ。あれほど歴然たる差があっても完全体にさえなれば、この俺に勝てるというのか。何度同じことを言わせるつもりだ。貴様となら間違いなく勝てるぞ。その程度ならな。おお、父さん、まさか。お前たちサイヤ人は根っからの戦闘民族だ。戦ってみたいだろう。完全体になった私と。いいだろう。貴様の罠にまんまとかかってやる。完全体とやらになるがいい。行け。Ah, Vegeta's so stupid. He's so stupid. If he told Goku that training wouldn't be necessary, and he wasn't lying, if he finished it here. Oi, Vegeta! Koi sa nan to ga shite kure yo! Huh? 18号?あんなところに隠れて嫌がったのか。おーい、セルに見つかったぞ。しまった。完全体にはさせんぞ。邪魔はさせんぞ、トランクス。ついに完全体になる時が来た。父さんは間違っている。あいつを完全体にしてはいけないんだ。
情けないやつめ。セルがどう強くなるのか見たいと思わんのか。俺はそんなもの見たくない。地獄のような未来はもうたくさんが。追遊剣しまった目が。やめろ。18号。いよいよ完全体に変身か。今度こそがっかりさせるなよ。He looks sick though.出来上がりか。ついにセルは18号を吸収して完全体へとなった。18号を吸収され、クリリンは怒りの拳をセルに向け、My gosh. 圧倒的な力で返り討ちにあってしまう。トランクスが預かっていた先頭で一命を取り留めたクリリンは、完全体となったセルの強さに驚愕していた。完全体との戦いを望んでいたベジータは不敵な笑みを浮かべセルを挑発する。落ち着きを取り戻したセルは挑発を冷静に受け止め、ベジータとの戦いの幕を開けようとするのであった。進化は究極へ。全てを圧倒する完全体。君が私のウォーミングアップを手伝ってくれるかな。ウォーミングアップでおしまいにしてやるぜ。よろしく。Now I'm gonna get washed. 完全体になっても大したことはなさそうだな。Whoa, hold on, dude. I'm still doing pretty decent damage.Oh boy. Dodge! Woo! You put a little bit more power on top of the Super Saiyan form. Uh-oh. And I wasted it. I wasted my surge mode. It happens every single time.Oh, dude, I could fire back in that time. Oh. Boom. Wait, what? How'd I end up on the ground?Beautiful, the last hit. Well, I didn't get washed, but in the canon I did. Talking shit now, dude. Oh, Vegeta. I can't say I feel bad, though. You asked for it.何してんだトランクス。早く助けないと本当にベジータは死んじまうぞ。父さんは俺や悟空さんに助けられることの方がセルにやられてしまうよりずっと屈辱なんです。そういう人だ。そりゃそうかもしれないけど、父さんがセルとの戦いで気を失ったら助けに入ります。ハハハハ。
しぶといな。まだかろうじて生きているようだ。今すぐ楽にしてやるぞ、ベジータ。トランクス、お前を殺すぞセル。強気なセリフだな、トランクス。クリリンさん、父さんを連れて遠くへ離れていてください。うん。トランクスの木が極端に小さくなった。セルの木はでかいまま。やられちまったのか。大変だ。起きろベジータ。お前にもベジータにも随分失望させられた。もっと楽しめるかと期待したが、最後に質問がある。お前たちは私に乾杯したとはいえ、短時間で急激に実力をアップさせてきた。時間があればさらなるアップも可能か。やってみなけりゃわからん。だがなぜそんなことを聞く。可能性がないわけでもないか。次の質問だ。孫悟空は何をしている。なぜここに現れないのだ。悟空さんは貴様を倒すための修行中だ。明日には戦いに現れる。悟空さんなら必ず願いを叶えてくれるぞ。俺はそう確信している。いい答えだ。では武道大会を開いてやる。武道大会。10日後の12時にしよう。大サービスだ。せいぜい強くなって楽しませてくれ。一体何のことだ。お前は知らんかもしれんが、かつて天下一武道会という大会があった。そいつを再現してやろうというのだ。ただしお前たちの相手は私一人でいい。1対1で戦い、私が勝ったら次の者がまた私と戦うのだ。何人でも構わん。場所など詳しいことは近いうちに知らせてやる。テレビ放送を通してでもな。待てセル。武道大会の目的は何だ。そして最終目的は。武道大会の目的は強さの確認と全世界を恐怖に陥れること。最終目的は特にありはしない。あえて言えば楽しむことが目的かな。一番の目的はもちろん恐怖に怯え引きつった人間どもの顔を見ることだ。それでは楽しみにしているぞ。その後トランクスは戦図で回復したベジータとクリリンにセルが提案した武道大会のことを説明した。武道大会。俺たちを使って遊んでやがる。ちくしょう。俺、悟空さんたちが出てきたらもう一度精神と時の部屋で修行してみるつもりです。貴様もカカロットも必要ない。この俺がまたあの部屋を使えば済むことだ。俺も大会に出る。頼む、俺をカプセルコーポレーションに連れて行って直してくれ。役に立ってみせる。ふざけるな。貴様もドクターゲロの作った人造人間だ。いいよ、俺が連れてって頼んでやる。強い仲間が一人でもたくさん欲しいからな。クリリンさん、心配しなくていい。こいつは多分悪いやつじゃないと思う。セルに飲み込まれたあの二人だってそんなにひどいやつじゃなかった。
お前のいた未来の悪い人造人間とは違うんだよ、次元そのものが。He did it. わあ、おめえはオラの考えてた以上に強くなってくれたみてえだな。そうかな。僕にはよくわからないけど。だがまだまだおめえは強くなれるし、本当は今だって力出し切れてねえだけだ。そろそろ修行の仕上げに入ってみるか。仕上げ。ああ、いつもよりもっともっと本気でかかってこい。父ちゃんをぶっ倒すつもりでな。そんな、倒すのは無理だと思うけど、できるだけやってみる。Bring it. Combos are different. Whoa. Whoa, whoa, whoa. Oops.He never lets me go into surge mode. I've tried like 3 times and he always boosts towards me. He wants to keep it close. Over here. I think not.時間が必要そうだね。僕はやっとスーパーサイヤ人になったばかりで、それを超えるってどうやればいいか考えがつかない。それについては考えがあんだ。うん、そのために今のオラたちがやれっことは、スーパーサイヤ人にしっかりなれるっちゅうことだな。スーパーサイヤ人になれる。ああ、これから寝るとき以外はいつもスーパーサイヤ人でいて、それが当たり前の状態に持っていく。まずはスーパーサイヤ人になった時の落ち着かない気分を消すことから始めんだ。その後改めて基本的な修行からやり直す。遠回りのようだけど、それがスーパーサイヤ人を超える一番の道だとオラ思う。ん？